沖縄ネットです。今日なんですけれどもね、ですね、沖縄旅行に来られた方に朗報です。非常にいいお知らせというかお話です。沖縄といえば何を連想するのかって多分人それぞれだと思うんですけれども、お酒っていう方結構多いと思います。沖縄ね、泡盛があったり、シークワーサーを使った飲み物があったり、お酒の文化っていうのはやっぱり沖縄は色濃くて、みんなお酒大好きです。もう長いんですよね、沖縄の人ってお酒飲んでる時間が。なんか夕方の6時から飲み始めて、次の日の朝7時とかいう人もいるんですよ。長っ。水より酒の方が飲んでるみたいなね。があるんですけれども。で、沖縄で結構、ちょっと前は一昔前に、問題になったやっぱり飲酒運転っていうのが未だにやっぱあるんですよ。で、沖縄は特に車社会なので、お酒飲んで帰るってなったら、タクシーかもう歩きかなっていう感じになっちゃうんですよね。で、ちょっと友達付き合いで遠くまで行くときに、ちょっと行きもタクシー、帰りもタクシー嫌だな、で車乗っちゃおうで、帰りも乗って帰っちゃって飲酒運転みたいな結構あるんですよ。でも危ないじゃないですか、飲酒運転って。そもそもダメですしね、飲酒運転は。ただです。ただ沖縄ではそれでもなお車でお酒に飲みに行く人は減らない、多いんです。なのに飲酒運転にならないんですよ。なんでだと思います？要するに沖縄ではお酒を飲んでも車に乗れるということになるんです。そんなことある？っていうことになるんですけど、そんなことはないです。ちゃんとからくりがあるんですよ、これは。何かっていうと、聞いたことあるし、使ったことあるんじゃないかな、そういう人もいるんじゃないかなと思うんですけど、運転代行っていうのが沖縄は超発達してるんですよ。運転代行って聞いたことあります？まあ、要するに、タクシーではないんですけど、自分の車を代わりに運転して家まで帰ってくるんですよ。自分の車に乗ってね。横で運転してくれる。だから飲酒運転にならないし、車も持って帰れるんですよ。これはいいなと。で、この運転代行多分本土にもあるんですけど、そんなに聞いたことないんじゃないかなと思います。で、なんでかっていうと、僕は大阪出身なんですけれども、大阪とか東京の方だったらよくわかると思うんですけど、電車めちゃくちゃ発達してるじゃないですか。大概最寄り駅ってあるじゃないですか。みんな歩いて15分とか全部あるじゃないですか。だからたどれば終電さえ逃さなければ帰れるんですよね。だからなんか大阪にいた時は、あーちょっと俺何時終電やからみたいな会話絶対あったんですけど、沖縄ないんですよ。だって終電がないんだもん。電車とモノレールが通ってますけど、それに間に合うように帰ろうみたいな人もいないです。みんなもその気にしてないです、何も。だから車で来て、あーそろそろ帰ろうって言ってピッポパポってこう電話かけて、運転代行の業者を呼ぶんですよ。で、連れて帰ってもらうと。で、運転代行っていくらぐらいなのっていうのがあるんですけど、それも結構あるんですよ、運転代行の会社さんが沖縄って。で、会社さんによってまちまちなので、一度調べていただければと思います。で、これがなんで観光客の人にも朗報なのかというと、レンタカーそのまま飲みに行ったりして、そのまま運転代行で帰れたりするんで、変にタクシー使って、那覇まで出て飲んでとかっていう観光客の方多いんですけど、ちょっともったいないと思うので、どうせならね、運転代行使って車で行くのもいいんじゃないかなとは思います。で、料金なんですけど、そこまで高くないです。ざっくりになるんですけど、タクシーと同じくらいの料金だと思ってください。まあ、そう考えると、行きだって車で行ったら、まあお金かかんないじゃないですか。で、帰り車、タクシー代ぐらいで車運転して帰ってくれるんだったら、ね、片道分のタクシー代浮いたみたいな感じになるじゃないですか。だからお得なのかなと思います。で、運転代行って何時から何時までやってるのっていうのも結構あると思うんですけど、基本的に24時間対応っていう会社さん多いです。これ沖縄ならではなのかな。やっぱ朝まで飲んでたりするっていうの多いので、24時間対応がもうなんかマストみたいに
なってるようには感じますね。で、運転代行人気なだけにすぐ予約すぐなんかこういっぱいなって電話しても、あーちょっと今もう出てます、ちょっと人がいないですみたいなのが結構あるので、運転代行呼ぶまでに時間かかったりするんですよなので運転代行もあらかじめもう予約とかしといた方がいいです。難しいですけどね、それも何時に終わるとか分かんないじゃないですか。楽しくなっちゃうじゃないですか、飲んでたら。難しいんですけど、なんで予約をするか運転代行の会社を何個かも見つけておくかっていう、この2つどっちかはしといた方がいいと思います。呼んですぐ来るみたいな感じはあんまないですね。タクシーみたいになんかその頭数があるわけではないので、はい。で、あ、そう、喋るわ。で、まあ、レンタカーって沖縄旅行結構必須なので、まあ、レンタカーされて、まあ、どうせならその車で飲みに行って帰り代行っていうのはいいですかね。で、レンタカーってどうやって探すのとか、どこが一番安いのとか、安いレンタカーどうやって探すのっていうの分かんない人多いんですけど、それは、またちょっと違う動画でお話ししようと思いますので、ぜひその際は見てください。はい、今日は以上になります。チャンネル登録、グッドボタン、どうぞよろしくお願いします。パーン！